夕焼けが綺麗な季節が来ました。でも涼しいのはまだ夜だけですね。日中なんと34度、恐ろしい。海水温もまだ29度です。それでも今日も頑張っていきたいと思います。では失礼します。では今日の1投目投入します。今日は小塩です。1番目です。軽く来た。連休前にここにいたカニたちがまだここにいるかどうかですよね。もし動いてた場合はそれがどこに行ったか探さないといけません。おりますね。おる。しかもめっちゃおる。何匹拾えるかですけど、拾えるな。拾えるな。拾えるな。これは。でもかなり拾えますね。やっぱ前の撮影から1週間経ってるんで、だいぶ硬くなったやつがいるようです。これは新しく出てきましたね。またさらに今までいたやつは多分ちょっと動いてると思うんですよね。こいつらに押されてどっか沖か西か東かへ行ったと思います。今までいたやつは。でもやっぱほとんどやばいですね。ほぼ拾えない。なんかちょっとね昔の海な感じなんですよね、雰囲気が。これもね上がらない、網が上がらなくなるぐらいいたんですよ、すだれが。水温ちょっと下がってるんでね、一応1度だけでも生きてくれることを願う時です。石がねおかずねえな、これ。おかずにしましょうか。拾える。いったー。魚を小手にやられた。これ20年前うじゃうじゃいたんですけどね、少なくなりましたね。結構痛いな。久しぶりにやられたら。U ターンしてもう一番だけこうやっています。見るからに良さそう。良さそう。車がいなかったですね。またなんか今年よく見るんですよね、石がね。まあ時間帯でしょうけど、なんとなくちょっと寂しいんでちょっと南下してみましょう。真横が柄杓島です。日本昔話で紹介されました。どでか今日もいました。どでか来る前によかった。これまたどでか。もう相当でかいですね。南下作戦失敗かと思いましたけど、おやこれがいたんで正解。成功ということですね。
両方15あるなこれ。3枚。昔はねこれだらけでした。今通ってきたところは。これを専門に取るためにね、網の目がこれぐらいの粗めでやってた人もいたぐらいです。年間にね10匹ぐらいしか見ないんですよね、普通は。今年はもう1日に10匹見ます。サバフグ、毒のないフグ。ただ残念ながら毒のあるフグに比べてあまり美味しくありません。ここ黒エビいなかったんですけどね、黒エビはだんだん大きい南下してます。うわでかっ、これはすげえ。やわら美味しいですよねこれ。やわら塩焼きとか唐揚げとか。まだいったんだ。かい本当に大きい。これにはこれぐらいのサイズになって帰ってきてもらいましょう。これのとこに帰ってこい。うわ、これうまい。急に素晴らしい。うわ、これうまい。素晴らしい。うわ、これうまい。素晴らしい。なんだ急に何本いたんですかね。片側を数えてませんでした。うわでっけえ。あっち結構いましたね。驚き。2番連続で車エビの大量はなかったですね。ただまあ大きい、本当にもう今までも大きい言ってましたけど、もう一肩大きくなりましたね。オスの親ナイス。素晴らしすぎる。もう一匹いたような気が。気のせいかな。あ、おった。ナイス。ダメ、全部ダメ。車エビが消えましたね。ちょっと辛抱の時間来たかな。見えましたよね。おったおった。まあどっちにしてもちょっと寂しい時間帯ですね。移動しようかな。もう一本あっちにヒラメが行ったんですけど、痩せてる。頼まれてるヒラメがなかなか取れない。また車に乗り出した。ほんとちょっとのことなんでしょうね。入る入らん、そういうなんかこう潮の流れでちっちゃい。これでもね多分ねあと1回ぐらい脱皮したら間に合うかもしれませんね。あと下手すると2回脱皮できるチャンスがあるかもしれません。でかい。ナイス。素晴らしい。最近また歯も見出したんですけど、今日は少なめですね。おお、久しぶりに見たエソ。なんかめちゃくちゃいましたけどね、昔。これね、いい出汁が出るんですよ。骨がましくてね、食べれませんけど、
夜中とっくに過ぎてますんで、もうチヌ取っても死なないと思うんです。なのでちょっとチヌの多いところちょっとだけかけてみました。なんせ小潮なのでいるかいないかはちょっと微妙なところです。あんまりいない。でも車がいたから風ではなかった。かかった。なんかにかかったけど超えました。道具がやばいかも。もう多分天秤竿はもうしなってると思いますね。こうなってるでしょうか。潮 V の字にはなってるチェーンが。なんと無傷？ほんまに？チェーンを新調しといてよかったです。古いやつだと多分切れてましたね、チェーン。網がいってなければいいですけどね。もう夜だとね、わからないですよね、行ってても。ああ、これは残念。にしてもでかっ。2匹ともナイス。またカニがさっぱりになりましたね。最後の上りにもしかしたらカニが取れるかもしれませんね。ちょっとこのまま車エビ取ろうかなと思ったんですけど、チヌのところが寄島に近いんですよね。なのでこのままチヌのところをこぎって寄島向けてこぎながら帰りたいと思います。ただちょっと潮小さいんでね、今日はいないかもしれませんね。少ないかもしれない。チヌ少なくてもシャーシャーおらんかなと思ったり、潮小さいんで。もちろんおらんやん。でもないか。なんでかわからんけど逃げ場ないし。うわ、車こんなんがいるんすね、来年用。でもやっぱシャーシャーおるな。しかも拾えるし、シャーシャーすごい。でかい。これはもう怒りの後っすね。まあ悪くない。メスはねちっちゃくても意外に15あるんですよね。これオスはね大きく見えてもね15なかったりします。メスの方がこれがよう張ってるんでしょうね。残念ながら拾えるのいない。おいやいや、拾えるやつ逃がしてもった。もう拾えんと決め打ちして逃がしてしまいました。チヌはこれだけ。あ、山田いた。なんでしょうね、これガンかな。これは拾えんな。これはちょっと商品にならんリリースですね。シャーシャー2つぐらいでしょうか、拾えそうなの。ではこれで今日は帰りたいと思います。疲れました。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。
くたぶれました。なんか調子が悪い。今頃夏バテなのかな。もう10月だというのに33度。30度。車エビですごい死んでる。よいしょ。さらに車エビ。少ないな思ったね。多分一つ。やっぱ塩小さい方が車エビよう入るね。感じで台湾も入ってます。わかります。大きいのが多いんだよね。でももう何も親はおらんくなってきたんで、しょうがない。シャーシャーメインです。はい。おかずは石ガレをおかずに取ったんで、それを刺身で食べましょう。以上です。頑張って売りに行きましょう。ここに石があるんです。なんか鱗が変形したやつらしいけどね。それは美味しいよね。これよいしょ。食べてみます？石を？鱗やけどな。鱗は食べません。皆さん今日もお疲れ様でした。最近島根鳥取方面ばっかりツーリング行ってますが、前回鳥取で倉吉ビアっていうのを買いましたが衝撃的な味でした。今回は鳥取で鳥取ウイスキー買ってきました。松井ウイスキー鳥取バーボンバレルです。ウイスキーなのにバーボンバレル、バーボンバレルで熟成させたんでしょうね。何年とか書いてないな。 43%。 桜の樽で熟成させたやつとかもあったんですけど悩んだんですけどね、今回はこれにしました。次のツーリングでまた違うのを買う可能性大です。いただきましょう。香りからなんか深みとかはないですね。別に爽やかなウイスキーの匂い。いただいていきます。フルーティーパターンのやつですけど、水とかちょっとアルコールでね味があんまり分かりませんので、教えていただいた通り水割りでいきたいと思います。甘みがありますし、ちょっとフルーティーではなくなりましたね。最初の印象と違う。甘みがあってちょっとまろやかなウイスキーです。香りとかは特段そんなにこう突出していい香りとかではないな。で深みとかも熟成期間ねあんまりこれ2000いくらだったんですよね。なので熟成期間も多分あんまり長くないんでしょうね。深みとかがあるわけでもないですね。普通のウイスキーです。出来上がっております。こしらえてと思ったんですが、一番美味しそうなのはもう完全にカワハギっすね。多分もうこのカワハギの優勝確定だと思います。もうこしらえててね、もう全然このコリコリ感が違う。ただ今日はもう20年ぶりに食べるであろう石カレーの、いやでも動画でやったことあるのかな、覚えてませんけど、石カレー自体がなんか一旦少なくなって、なんか去年ぐらいからまた見え出したんですよね。でもマコカレーは一切見えませんね。それでいただきます。石カレー甘い。歯ごたえもあってめちゃくちゃうまい。確認のためもう一つ。まあ甘みよりも歯ごたえですね、石カレーは。ちなみにこれはヒラメです。これ縁側。でもね多分これ優勝だと思うんですよね。カワハギもうこしらえててね、もう感じが違う。もううまい、かなりうまい。最近カワハギに夢中ですね。ヒラメはねいけすの中で死んでるの気づくの遅くてちょっと血が回っちゃって、これはいまいちかもしれません。カワハギには勝てんすね。でも優勝はこれなんですけどね。結局今回もご視聴ありがとうございました。石が久しぶりに食べた。美味しかったわ。そっちから来た。そっちから来たんですか。